こんばんは。本日はニトリの冷蔵庫が届いたので、冷蔵庫の食材と一人暮らし初めてのお買い物に行ってきたので、その食材の紹介をしていこうと思います。冷蔵庫ですね。結構ちっちゃめかなって思ったんですけど、意外とジャストサイズですね。一人暮らしならこれぐらいでいいのかなって感じはします。これはニトリで買ったタオル掛けとキッチンタオルです。これはニトリで買ったキッチンマットですね。結構おしゃれな柄なんですけど、クッションが結構効いてて、なんか油とか落ちても拭くだけで汚れが取れるみたいなので結構気に入っています。下の段が冷凍庫ですね。まだ何も入れてないんですけど、結構スイカ1個ぐらい入りそうなぐらいの大きさですね。これは2個ついてます。この方がちょっとちっちゃいのかな。ではアイスとか入れるようで、こっちは食材の冷凍保存に使おうかなって思ってます。上の段が冷蔵庫です。飲み物入れるとことも結構だいぶ飲み物の段は大きいやつはちょっと1本ぐらいしか入らないかな。いいかな。500ml だったら多分4本ぐらい入る感じで、とりあえず1本入れて、あと調味料ですね。白だしとお醤油、ケチャップとマヨネーズ、ちょっとした調味料ですね。本だしと豆板醤、コチュジャン。結構中華系が好きなのでこれを買っておきました。あと大好きな香味ペーストとわさびとニンニクと生姜ですね。だいたいなんか初期メンバーって感じです。でこっちが食材ですね。これは中が本日のおすすめ品の若鶏のもも肉。もも肉結構好きなので、鶏肉は結構食べていこうかなと思ってたくさん買ってきました。あと童貞の味の味噌、これが一番美味しい気がします。でこれがおかめ納豆ともやし。今一人暮らしになったらすごいもやしばっか食べていくと思うんですけど、キムチ、大好きなうどんとキャベツと小麦と豆腐と白菜買ってきました。これで1週間生きて、1週間は無理だな。とりあえず 2,3 日分の食材でこれで食べていこうかなって思ってます。あとは塩コショウと油ですね。大体の初期メンバー。とりあえずこんな感じです。一人暮らしならこの大きさで結構十分なのかなって感じだと思います。またとりあえず調味料とかは石買っちゃうんで、結構今月は食費結構かかっちゃうと思うんですけど、来月の10月からは食費1ヶ月1万円企画をやっていこうかなって思ってます。今月はちょっと調味料でお金がかかっちゃいそうなので、来月からコツコツね節約しながら美味しいご飯が食べれたらなと思ってます。では本日は以上です。よかったらチャンネル登録、高評価、グッドボタンですね、押してください。最後までご視聴ありがとうございました。